皆さん、ヤッホーリクチャンネルのリクです。今日はまたまたブルームの新商品、牛乳ひたしパンミニ2箱と、すみっこ暮らしのわけパンを紹介します。で、この牛乳ひたしパンミニなんですけど、今まで絵柄が貼ってあるのがいろんなのが出てたんですけど、これ香りも全部新しくなったんです。12種類シークレット入りで、こっちがすみっこ暮らし版の牛乳ひたしパン、じゃーん、超かわいい箱も。じゃあ、牛乳ひたしパンミニ2箱全開封して、すみっこわけパンも紹介していきましょう。はい、じゃあまずはすみっこ暮らしからでいいかな。じゃあ、すみっこ暮らしも全12種類の中にシークレットが入ってるの。なんだろうね、シークレット、めっちゃ楽しみ。じゃあ、お店風にちょっとこれ外しますね。はい、こうやって、で、よし、できた。お店も、お店。はい、じゃあ1個目、何が出るかな。じゃーん、お、この色はチョコだね。じゃん、あ、かわいい、見て、チョコのほら、とんかつとエビフライの尻尾。え、かわいい。じゃーん、やばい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 、なんかを揚げてるね。香りもすんごいチョコです。ミニもやっぱりかわいいですね。はい、1個目はチョコでした。じゃあ2個目、シークレット欲しいな。この箱でね、全種類揃うとは限らないんで、シークレット出るかどうかわかんないんですよ。じゃん、お、あ、かわいい、見て見て見て、ペンギンとタピオカ、これはメロンかな。あー、いい香り、かわいい。私、ペンギンとトカゲも好きです。あとエビフライの尻尾も好き、とんかつも好き。3個目、じゃん、お、トカゲだ。トカゲ好きって言ったら出てきてくれましたよ、トカゲ。これミントかな、多分。私、ミントの香りね、ちょっと苦手なんですけど、絵柄が可愛いんで全然いいです。トカゲとフランスパンかな、すごいサラサラ系ですね、これ。4個目、シークレット、じゃん、あ、あ、これもトカゲだ。さっきの香りなんだろう。あ、これマスカットでした。こっちがミントだ。あ、びっくりした、かぶったのかと思った。じゃん、ミントです。かわいいトカゲとカタツムリ、ちっちゃいのにもちもちってのいいね、やっぱり。5個目、じゃん、あ、いちごだ。あ、白クマじゃん、かわいい。白クマ大好き、いちごも大好き。いい香り。あ、ピーチでした。色的にいちごだけどピーチでした。香りでわかるんですよ、これはピーチです。6個目、じゃん、お、これは、う、待って、レインボー、あ、レインボー出た、やった、シークレットだ、やったやったやった。見て、全員集合、超かわいい、やったね、レインボー、めっちゃいい香り。全員集合はやっぱいいですね。早くシークレット出ちゃったね。ちょうど半分の6個目でシークレット出た。7個目、じゃん、お、これはバナナかな、猫です。すんごいバナナのいい香り。おー、いいね、触り心地も最高でね。ほら、パン持ってんの、ここに、超可愛くない。8個目、お、ラズベリー、え、待って、ラズベリーの白クマ超可愛いんだけど、ほら、超可愛くない、もっちもっち。9個目、じゃん、お、いちごかな、じゃん、あ、かわいい、いちご、絵柄がほんとかわいい、全部見て、超かわいくない、もっちもち、ほんといちごの香りも大好き。はい、じゃあ次は10個目、じゃん、お、お、お、これはこれはこれはぶどうだ、ぶどう、絵柄超かわいい、パン焼いてる、パンがテーマ、これ、超かわいい。はい、パン焼いてます。猫とトカゲが。はい、じゃあ11個目、じゃん、お、これコーヒーじゃん、かわいい、とんかつとエビフライの尻尾、めっちゃ気持ちいい、コーヒーの香りも好きですよ、私。で、ラスト、あと何出てないんだろう、あ、牛乳だ、ノーマル、ノーマルが出てません。これはコンプリートなるか、じゃん、やったね、コンプリート、ノーマル出た。おー、いいね、かわいい猫さん。はい、こんな感じ、ほんとね、全種コンプできてよかったです。で、よく見たらみんなパン持ってるからね、超かわいい。これトング持ってるし、マジかわいい。レインボーもゲットできたんでよかったです。で、次には、じゃあ次はすみっこ暮らしに合わせて、じゃん、わけパンです。
じゃあね、これね、まずチロクマとペンギンだ、これ。じゃーん、かわいい。超かわいい。いい香り。わー、気持ちいい。ほんと気持ちいい。超低反発だね。わー、いいね。なんかメロンっぽいかも。わかんないけど。で、2個目が、トカゲと猫。かわいいし、超柔らかい。柔らかさがね、最高です、これ。そして最後の種類が、エビフライの尻尾とトンカツ。じゃん。あ、これパンの匂いかな？かわいいね、どっちも。はい、もったいないんでね、ちぎれません。はい、こんな感じの、ちぎりパンでした。全部ね、超かわいいです。じゃあ、続いて、じゃん。牛乳ひたしパンミニの第2弾。待って、これマジ嗨しい。これさ、今までに嗅いだことない香りが嗅げるんで、めちゃくちゃ嬉しいです。はい、シークレットも超気になるわ。はい、牛乳ひたしパンミニ第2弾の1個目。香りが一番楽しみ。せーの、お、なに、オレンジ。ドキドキ。じゃじゃじゃん。てかてか。香りですね。あ、触っちゃった。めっちゃもちもち。あ、オレンジだ。めっちゃいい香り。やばいやばい。わー、気持ちいい。もっちもちです、これ。やば。はい、こんな感じ。やばいね。オレンジは嗅いだ時ありますね。じゃあ2個目。じゃん。お、お、え、ライチ？ライチってどんな香りだろう。じゃん。あー、こんな、いい香り。大好き、私。ライチの香り。なんか薄ピンクっぽいね。超もちもちで気持ちいいです。はい、こんな感じ。わー、最高。3個目。せーの、じゃん。お、ココナッツ。じゃん。あー、いい香り。ココナッツ大好き。気持ちいい。やばいやばいやばい。やばいね。よし、4個目も。お、ラフランス。なんか、あれ？マスカット的な、洋ナスみたいな。はぁ、あ、いい香り。マジやばいんだけど。じゃあ5個目。はい、蜂蜜。蜂蜜だって。楽しみ。いくよ。あ、蜂蜜だ。すごっ。6個目。私の大好きなスイカだ。じゃーん、スイカ。おー、リアルですね。じゃあ楽しみの香り。あ、やばい、めっちゃいい香り。スイカの香りすごいな。なんか夏にぴったりだからさ、スイカのスクイーズとかさ出せばいいのにね。すごいね。7個目で、7個目。お、パイナップル。パイナップルも確かナムコのスクイーズであったね。あー、いい香り。あー、いいね、気持ちいい。やばいな、今回の。8個目、シークレット。お、ミルクティー。ミルクティーは、じゃん、すごい、なんかもう本当にティーです。おー、気持ちいい。こんな感じ。色もね、ミルクティーですね。待って、シークレット出るよね。シークレット。お、これは、お、さくらんぼ。じゃん、ほんとね、すごいよ、香りがリアル。なんかシークレットがまだですか。10個目。じゃん、お、アップル。あー、いい香り。アップルの香り大好き。待って、全部好きじゃん、私。11個目。あと出てないのは、あ、ブルーハワイとシークレット。じゃん。お、え、シークレット出た。わたあめだって。やば、ギャラクシー。すごい。あー、いい香り。甘い香りです。すごい綺麗。袋もね、可愛いですね。わー、すごい、発想がすごい。で、ラスト1個は多分ブルーハワイですね。あの、これは1箱で全種類揃うって書いてあります。じゃん。おー、ブルーハワイ、やったね。お、あ、なんか爽やかな香りです。やばい、今回かなりいい香りだったよ。はい、こんな感じで12種類コンプできました。いや、一番びっくりしたのはこれですね。わたあめだって。で、スイカもすごい香りだったな。ほとんどが今までにない香りなので、めちゃくちゃ楽しみでした。私もう期待通りのいい香りでしたね。はい、特に私が好きな香りは、私も大好きなスイカちゃんです。で、もう牛乳ひたしパン祭りです、今日。やばい。はい、今回はね、もう隅っこ暮らしが多かったですね。牛乳ひたしパンミニ2弾と、牛乳ひたしパンミニ隅っこ暮らしと、隅っこ暮らしの負け版を紹介しました。いや、めちゃくちゃね、本当にシークレットにはびっくりしたし、香りにはびっくりしました。気になる方はぜひイオンとかにも売ってるので、見かけたら見てみてください。この動画面白いと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。Twitter と Instagram、概要欄から私のグッズも見てみてください。おすすめの動画はこちらにあります。チャンネルでした。バイバーイ。